吹きしよったのもこれやったわね、うん、やっぱりすごいエイリアンが出てきるみたい。これ何日間しか生きれんのやろ。何年も下に入っちゃったの。7日1週間。何年5年間は住めるの。出てくるときは何とかで住んでる。大丈夫。あ、見えた。すごい便利やねゆうさんそれ、うん、なんかピクピクなるよ。さっきから何言ったの。あ、そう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 。声出してびっくりするから。声出さないね。ごめん、帰らんでよかった。花が半身になって食べるのが遅かったけどよかった。いや、気持ち悪い虫がいっぱい大きいよ。なんかちっちゃいがおるね。こっちいっさお父さんと場所変わっちゃって。そっちの方が綺麗。ちょうど今ゆうさんのそのライトでいい感じに撮れる。すっごい背中ばっくり。うわすごい。うわすごい。なんかナウシカの世界やね。すごい。痛いかな。どうやろうね。気になってしゃあないわ。どうなんやろうね。すごい。まさか玄関で。すごい。宇宙人。宇宙人みたいね。顔は。エイリアンみたい。やっぱりすごいね。目が出てきた。どこ？下。いやマジや。すごい。ミユリスの方。すごい。どこ？こっち来てるやん花。ちっちゃいやん。ほらあそこポコって目がある。シドみたい。アイスエイジ。あとは体、下半身、何でもやるね。あれ。頑張れ頑張れ。触ったらボニュってなるかな。触られんで。今一番無防備な時や。見ましたら死ぬかもしれない。まあ別に触りたくない。